ご覧いただけたらと思います。いつも3番生で2、30人のですね、今年6分弱おりますので、そこのステージがいっぱいになりますので、非常に面白いです。これから京都を宣伝させてもらいますと、毎年12月にね、定期演奏会、コロナでやらせていただいているんですけど、もうじきここが最近工事が始まって使えるようになります。それから定期演奏会のピアノのコンサートホールでやりますので、25日です。ぜひお越しいただければと思います。それでは、ステージドリル、ステージマーケットですね、行っていきたいと思います。最初に、インタビュー、それから、なんかビーチ、最後にまたヒントが出てまいります。はい。それでは、3年生の藤原真由香です。それでは、よろしくお願いします。